間違って電子レンジに入れられてしまうとどうなるでしょうか。まず、電子レンジの放射線が体内の水分子を加熱し始めます。これはマイクロ波が水分子を振動させて熱を発生させるためです。すると皮膚は火傷して水ぶくれができ、てめえはあっという間に失明してしまいます。それだけでしょうか。んなわけねえだろ。続いて臓器が沸騰して破裂し内出血が始まり、消化器系のガスポケットが膨張して胃が爆発します。わずか数分でバカタレの体は完全に破壊され、内側から調理されたローストチキンのようになってしまうので美味しくいただきます。